それでは階段の挨拶いただきましたので、早速運転側の方に入りたいと思いますけど、安全運転でよろしくお願いします。ありがとうございました。今日はこれやるのすごいね。あ、キックのところや。もう欲しいね。何年くらいですか。25年だって。かけたら。はい、どこ。ノーミーシャやめてくれ。そう、69年。ああ。かわいい。ノーミーシャのこのハンプを使ってるやつ。みんなこの結構。いや、街でもあんな走ってたよね。おまけでね。